はい、皆さんこんにちは、ワンダルグリフジです。では今回はギレンの呼ば青木大島覇者マクベイプレイの続きをやっていきたいと思います。前回ベルファスト基地攻略してまして、今回はおそらくマドラス基地の攻略になるかなと思っています。では早速始めていきましょう。レヴィル将軍の更迭論も囁がれている。レヴィル将軍がね、いるいないでだいぶ戦局も変わってくるんじゃないかなと思いますからね。これはぜひレヴィル将軍は更迭してもらいたい。で、ツイマッド社の件についてですが、まあこれはギャンをね、ジギ、ジオン軍の量産型モビルスーツとして採用するように働きかけしましたからね。その事後処理が無事終了したという案内、報告になっています。おー、アクションポイント1500。1万4000ぐらいになりましたね。戦力もこれでだいぶ増強できそうだ。モビルスーツも一新していきましょうか。ドームの回収機、ドームトローベンが配備可能になりました。これは砂漠熱帯での戦闘に対応した局地専用タイプ。この後アマゾンのジャブロー攻略を考えた場合、砂漠熱帯で戦えるこのドムトローベンはいいかもしれないな。さらにマクベ専用ギャン、これも配備可能ということですね。そして量産のギャンも配備可能。これギャンとドムトローベンで、少しモビルスーツの編成を変えていきましょうか。だいぶ強化されるんじゃないかな。では現状の報告を受けます。ベルファストを制圧し、ヨーロッパ地域を占領完了。続けてマドラス攻略作戦に移ります。南アジアに駐屯する連邦軍は少なくはありませんが、ベルファストの陥落によりかなり動揺しているようだ。作戦部ではこの期間にアジアの連邦軍を一掃すべく内陸ルートと海沿いのルートの2案で調整を進めているようです。どっちで進むかだな。水陸両用モビルスーツは今ズボックしかないので、できれば陸路で進みたいですね。幹部会議の内容は3件です。将兵の昇格、2つ。これはね、大尉から少佐に上げて、ガウに乗せたいという意図から、2つマクベが発議しています。で、最後マドラスの進行ルートですね。今話のあった陸路なのか、海沿いなのか、そこの決議になります。では始めていきましょう。はい。では、マドラス、内陸ルート、海沿いルートあるんですけども、ビッターが内陸ルートを主張し、海沿いルートを主張しているのがウォルトンなので、ここは海沿いルートの方に乗りましょう。あえて敵対しているビッターに味方する必要もないと思うので、ここは海沿いルートの B を選択して、決議に臨みます。で、ここはですね、ウォルターの方を味方したんですが、ガルマがものすごい勢いで主張してきた結果、内陸ルートになっていますので、内陸ルートで進行していきます。では、バンコク攻略を始めていきたいと思います。で、その前にですね、ギャンとかドムトローベンとか、いくつかのモビルスーツが新しく補給可能になってますので、これらの補給を受けて、次の戦いに備えましょう。ギャン。入ってるね。
ドムドローベンもここにいますということなので、これらを少し編成に組み込んでいきたいと思います。はい、ではね、編成を少し見直しましたので、簡単にご紹介だけしていきたいと思います。まず第一部隊なんですが、ドムトローベンを、前に3枚並べまして、オルテガとマッシュを乗せています。で、ガウにはガイアを乗せて艦長で、真ん中にはゲルギョギョの初期生産型、ここにイアングレーデンを乗せています。で、後列にもドムトローベン、これね、再生鋭部隊の一つですね。で、第二部隊なんですが、ここはね、マクベ専用キャン、これにマクベを乗せています。前衛用になってもらう。で、中衛がドムトローベン、後衛もドムトローベンという編成です。で、ガウにはフラナガンを乗せています。で、第3部隊なんですが、ここも前面にはギャンで、ジョニーライデンを乗せてアッザムを赤鼻に任せています。で、全部隊すべてガウに変更しました。で、第4部隊なんですが、ここもギャンを並べ、イフリート、ドムトローベンと。で、第5部隊だけですね、ちょっと水中部隊ということで、前衛に属、中後列にズゴックを並べて、ここにはアンディ、ガルシア、ミーシャ、そしてシュタイナーのサイクロプス隊という編成になっています。で、第6、第7がですね、予備部隊になってますが、まあ、ここは、残っているモビルスーツの、まあ、詰め込みと。という形にさせていただいています。まあ、ドムトローベンがかなり優秀なのでね、これをうまく使って、戦っていければいいかなというふうに思っています。では出撃していきます。バンコク攻略戦です。では進めていきましょう。ドムトローベンは、水中以外はすべて丸がついている非常に優秀な部隊なので、これでね、一気に敵を壊滅させていきましょう。バンコクか、行きたいな、久しぶりに。もう全然行けてないですからね、悲しいかな。コロナウイルスが収まらない限り、バンコクに行くのは難しい情勢かなと思うんですけどね。それがいつなのかっていうことだと思うんですが、早ければ秋、遅くとも、まあ、来年の頭ぐらいにはね、ちょっとバンコクには遊びに行きたいですけどね。まあ、前にも話しましたけど、結局ゴーゴーバーとかが通常営業できる状態になっているのかどうかっていうのも重要ですからね。まあ、なってなかったら、じゃあ果たしてそれでも行くのかっていうのもあるしね。これはギャンを実戦に投入してるんですけど、どうだろう。格闘を食らうとギャンでも落ちるんじゃないかな。で、中衛にニムバスのイフリート、後衛にドムトローベンを置いてますね。おお、ギャン強い。格闘を食らってもやられないね。これは期待できるな、しばらく。特にドムトローベンがね、先ほどお話したように、水辺以外は、すべてで優秀な性能を発揮してくれる機体になってますからね。アンザムが少し火力不足になってきてるのかなっていう感じがするかな。もうちょっと火力出してほしいよね。で、ズゴック隊なんですけども、まあ、ここは陸路なのであまり戦火には期待できないですけど、投入はしていきます。バンコクはね、三方をまあ、水辺にというかね、囲まれてますからね。
やっぱりバンコク行ったら、マッサージ屋さん行って、ゴーゴーバーで飲んでっていうね、ちょっとそういうまったり生活をしたいんだけどな。これ、ゾックがやられるとかなり痛いので、ゾックを助けるために、早めに潰しておきましょう。ゾックは高コストな上に、この後、水辺で戦うときには重要な戦力になりますからね。まあ、陸路で今戦ってる中では、確かに、サイクロプス対、水陸両用もウイルスで固めてるので、ちょっとね、火力不足かなっていうのはありますけど、この先のために守っておきたい。マクベ専用ギャンにマクベが乗ってますからね。で、マクベは今までガウに乗せてたんですけど、一部の隊員たちを少佐に昇進させて、ガウに乗ってもらってます。ガイアなんてまさにその例ですね。実際にはガイアはモビルスーツに乗った方が、いかんなくその実力を発揮してくれるんですけど、ガウにもね、人を乗せておかないといけないというのもあるので、しかも詳細以上じゃないといけないので、少しずつね、パイロットから、師団長になってもらうためのステップアップをしてもらいましょう。はい。これでバンコクの攻略完了になります。ギャンとドムトローベン配備したおかげで、サクッと攻略完了しましたね。強力のモビルスーツだ。ウラガンです。マクベ閣下、本国より赴任されたギニアサーリン技術大佐から通信が入っています。おー。アプラサスかな?ギニアスという言葉。技術局のギニアサーリンです。新型モビルアーバーの開発とテストのため地上に赴任してきました。現在私の開発しているアプサラス、そうですね。戦局を大きく変える力を秘めています。アプサラスを完成させ、ジオンを勝利に導くため、どうか閣下にも協力いただきたい。うん。協力しましょう。モビルアーマーは、少しアンザムがね、火力不足になってきたかなと思っていたところだったので、ぜひとも欲しいですね。ノリスもギニアス大佐を発するため、地球方面軍の指揮下を離れましたと。ノリスが離れたか。これでガウに一つ空きができちゃいましたかね。では幹部会議2件ですが、将兵の転属希望を出します。ガルマとビッターの配下にいるパイロットを引き抜きます。では続いてカルカッタ攻略戦入っていきたいと思います。モビルスーツの編成はね、前回行ってますので、このまま出撃していけるかなと思いますので、出撃を行っていきましょう。ただ、今獲得したね、ロンメルとか、パイロットは配備していきます。では、軽かった攻略戦です。で、ビッターも少々に昇進してましたね。なので、内容としてはですね、ガルマとマクベが少々。で、ユーリとウォルターが、まだ大佐のままというね、まあ、二極化した形になってますね。で、ビッターは、まあ、ガルマ派なんで、ガルマ派に少々が二人っていうのがね、ちょっと気に入らないといえば気に入らないですが。なんか基準があるのかな?ビッターだけ少々に昇進してますからね、ガルマと、このマクベを除いた場合は。まあ、マクベ専用ギャンに乗って前線に出ているマクベは当然、少々。そして、ザビ家の御曹司、ガルマももちろんね、昇進というのはわかるんですけど、優秀なウォルター差し置いて、ビッターが先に少々に昇進してるっていうのもね、なんか隠れパラメーターでも存在してるのかな。はい。これで軽かった攻略完了です。いやー、ギャンにドムトローベン、強い。それと水中でのゾック、ズゴックの強さも、秀逸ですね。単勝でした。続いて、ギャン高機動型の配備が可能になりました。これ1機編成なのかな?少し気になるな。もし3機編成だったら、早くも入れ替えてもいいかもな。ギャンキャノン。
ちょっと待って、ギャンキャノンなんてなかったよね。これすごい気になる。攻撃戦仕様のギャンキャノン。ギャンキャノンを後ろに入れたいかな。エアプラス初開発のため。援助要請 6000AP。持ってないんじゃないかな。6000AP って。いやー、送るよ。あれば送るよ。6000AP。なさそう、6000AP が。衛星設備の改善について何か問題があるの？衛星設備に。6000AP なかったなぁ、今見たけど。ちょっと今回は貯めざるを得ないなぁ。6000AP を。医療体制の改善。うん。スペースコロニーに比べ衛星面においてはるかに多くの問題を有している。なるほどね。まあコロナウイルスの話でも衛星ってすごく重要だと言われていて、まあ比較的衛生的にというかね、綺麗好き、清潔好きと言われている日本人、日本は、ゆえに、コロナウイルスの脅威に対して比較的、まあ、耐性があるというか、まあ、自然と貿易しているんじゃないかということも言われているようですけどね。まあ、ここは、どうしようかな。AP 使うかどうかで決めよう。AP を使う必要 AP3000。これは無理だよ。今アプサラスが欲しいから。そうだよね。いや、ユーリーの言うことはわかるよ。迷わず実行するべきだよ。ただ、金がない。ここは今回はガルマに使わせてもらおう。今は 6000AP 貯めることが必要なんだ。では次の攻略目標、デイリー攻略に向けていきましょう。今回は AP ポイントを貯めたいので、まあ、残念ながらというか、ギャン、攻撃戦仕様とか高機動型ギャンは、要求せずに進んでいこうかなと思います。ではデイリー攻略戦始めていきましょう。 6000AP を貯めるために今回部隊の編成は変えていませんので、なんとかね既存の編成で乗り切りましょう。これはついにホワイトベース隊じゃないか。前衛にガンダム、ガンキャノン、ガンタンクがいますよね。これは強そうだぞ。やられる。ゾックがやられた。マジか。ホワイトベース隊の前にゾックがやられた。しかも水中での戦いでやられましたからね。これは強いぞ。ブライド。アムロ。カイのキャノン。ハヤトのガンタンク。これは確実に仕留めよう。いや、ゾックを失ったか。っていう感じだな。どうする？ゾックがいないので、ここはマクベを当てよう。マクベで、ガンダムを倒す。ここに、まさかホワイトベースがいるとはな。キャノン、タンク。これは撃墜した。で、ガンダムの攻撃。よし、耐えた。マクベイでガンダムを撃破ですね。まあ、ゾックを失うという痛手がありましたけど、まあ、ここはね、一旦、ガンダムを撃破したということで良しとしましょう。ちょっと甘く見てたね。まさかホワイトベースがいるとは思わなかった。ジョブジョンが艦長やってんのか。ジョブジョンが艦長やってますね。バスクが艦長上がるけど、ジョブジョンが艦長。では、残りの敵を撃破していきます。はい。
これでカルカッタ攻略完了です。いや、デリーですね。攻略完了です。まあ、まさかホワイトベース隊と解敵するとは思いませんでしたけど、ゾックを犠牲に、ガンダム、ガンキャノン、ガンタンク、そしてブライトのホワイトベース撃沈できましたね。まあ、どうせまた復活はしてくると思うんですけどね。じゃあ最後、マドラス攻略に向かっていきましょう。さて、有利からですね。ギニアスが開発しているアプサラスの剣だが、すでに開発支援のためにかなり物資を回しているのに、未だに満足な視察機一つ完成していない。これは有利は反対してくれって言ってくるんだなぁ。開発計画に対して中止勧告か。これはなぁ、実行にしてる有利ですけども、断りましょう。6000も AP 払ってますからね。なんとしても、ここは、通してもらいたい。そう思います。ここは開発を続行させる側に立ちます。アプサラスは欲しい。ただ、敵は3人。有利を味方に引き込むのは難しそうだな。なんとか頑張りましょう。事前工作をしておくべきだったね。今回に関してだけは。説得で応じる人は誰もいない。となると自力でなんとかするしかないな。まずは自らを鼓舞して熱意を上げた上で、うわ失敗したか。頑張りましょう。これで決める。よし、決まってくれそうだな。これでアプサラスの開発は続行ですね。まあ、二人で相手の怪獣も進んでいない中で少しヒヤヒヤしましたが、大丈夫でしたね。では、マドラス攻略戦、開始していきましょう。9300溜まってて6000残せばいいので、そしたら、補給を受けましょう。ゾックは欲しいし、あとは、ギャン攻撃士をちょっと覗いてみたいですよね。じゃあちょっとそれらを補給受けたいと思います。では、マドラス攻略戦始めていきましょう。ゾックを、まあ、撃破されたので、それの補充と、あとはギャンキャノン、これを、補充しています。それでどうなるかですかね。ジャミートフのペガサス。ちょっと気にしなきゃいけないのはやっぱガンダム。だと思うので、そこだけ注意をしていきましょう。今回はいなそうですね。まあ、なんとかね。マドラスを攻略して、6000AP を保持したまま、アプサラスのね、開発完了の報告を待ちたいかなというふうに思います。
はい、これでマドラス基地攻略完了になります。ギャンキャノン、今回初めて実戦投入してみましたけど強いですね。まあ、これからの部隊編成は前衛にギャン、中衛にドムトローベン、後衛にギャンキャノンっていうのがね理想的かなとは思います。少し、高コストになってしまうので、全師団それで統一するのは難しそうなんですが、基本的な考え方は今お話した師団編成を行っていこうかなというふうに思っています。ではマドラス攻略完了しましたので今回はね、ここまでにさせていただいてですね、次回またこの続きをプレイしていきたいというふうに思っていますので、皆さんの応援引き続きよろしくお願いいたします。はい、最後までご視聴ありがとうございました。内容いかがでしたでしょうか。ぜひ、皆さんの感想やあとアドバイスですねいただければ嬉しいなと思います。それとチャンネル登録とツイッターのフォローもぜひぜひよろしくお願いいたします。